WHO をはじめとした世界的な人権を無視した計画に厚生労働省がどのような関わりで動いているのか、武見厚労大臣の育成を参考にしていただきながら解説、そして今後どのようなスケジュールで何に注目しながら国民運動を展開していくのかご説明いただきます。皆さんこんにちは。じゃあ、本国民運動はですね、人為的なパンデミックでワクチン地獄を作り出す、芸術財団 WHO 日本政府厚労省による、公衆衛生独裁から国民の命を守る運動です。コロナ禍最中のですね、2021年4月覚えてらっしゃると思いますが、日本のアンソニー・ファウチ、武見敬三氏は国連外務省共催、経団連講演の公開ウェビナーでIHR により強制措置を作ることの必要性及び自らが委員長で日本政府自民党の政策を作っているグローバルヘルスと人間の安全保障委員会という委員会がありますが、それの主たる活動資金源はゲイツ財団であると明言しました。動画をお願いします。実は主たる活動の資金源はビル・アンド・メリンダ・ゲイツ・ファウンデーションでございまして、この17年の12月に我が国は政府主催で UHC フォーラムというものを開催をして、テドロス WHO 事務局長からジム・キム世人総裁、トニー・レイクユニセフ事務局長、あるいはセス・バークレー・ガビ・アライアンス事務局長ら、そうそうたる方々が一堂に会し、この UHC のファイナンスについては財務省も非常に熱心に取り組みました。一つの新たなアプローチというものが法律家的アプローチでございまして、国際保健規則といったようなものにより強制措置を作ることの必要性を求め、でそれによってこうしたパンデミックに対応する新たな国際条約を締結する必要性を提唱するようになってきております。我が国の中にはグローバルヘルスと人間の安全保障運営委員会というのが官民連携のプラットフォームとしてできておりますけれども、これ国会議員とかですね、学者の方ですね、それから、役所の方ですね、が参加しています。製薬会社の幹部も参加しています。採択された案件は、政調審議会を通じて自民党の政策となるという一つの政策決定のプロセス。この政策も全部ここで決まっています。実は主たる活動の資金源はビル&メリンダ・ゲイツ・ファウンデーションでございまして、こうした改革のためさまざまな仕組みが出来上がり、今今日その答申を作る最終段階にありまして、この5月に WHO の総会でこれらが発表されることになります。特にこのワクチンとか国際社会の共通関心になったことによって、途上国の人々を対象にして考えられていたものが先進国でも必要とされるものであるという観点から真にグローバルなものとなり、パンデミックに対応する新たな国際条約を締結する必要性を提唱するようになってきております。この意味するともう一つの伏線は日本の税金を突っ込むことになっているということが伏線ですね。 WHO もですね、日本の政策を決める委員会だけでなくて WHO も芸術財団の資金で支えられているということですね。ちょうど1ヶ月前の4月13日の集会等でもですが、国民に日本国民に一層の覚醒をもたらし、これ世界に勇気を与えました。また国際メディアや多くのインフルエンサー、それから先ほど話があったザ・リアル・アンソニー・ファウチの著者ロバート・ケネディ・ジュニアなどが絶賛と、 WHO 日本政府国内メディアに大きな衝撃を与えたと思いますが、しかしながら WHO はパンデミック協定や IHR 改定を手こずするグローバルワクチンビジネス全体主義の枠組みの構築を止めていません。その動きを止めていません。一方、日本政府もですね、日本政府はパンデミック協定や IHR 改定の成否に関わらず、ね、新藤大臣も言ってましたが、数十万人とも言われる、これまでの超過死亡、すなわち mRNA ワクチンによる日本国民へのいわば大空襲に続けて、1944年9月にですね、ルーズベルトと日本人なら落としていいと歌われたんです。1発目と2発目の原爆は日本人になら落としていいという覚書がチャーチル・ルーズベルトとの間で1944年9月に結ばれましたが、
この日本人のみに向けられた3発目の原爆、これも一緒ですね。 M 社、V 社の自己増殖型レプリコンワクチン投下の準備を日本政府は今していると言われています。お配りした資料、国民運動の必要性を見ていただければと思いますが、去年の秋のですね、左上です。内閣感染症危機管理統括庁の設立期からですね、レプリコンワクチン製造承認日本のみ、国産 mRNA ワクチン接種開始、国産ですね、アメリカ CDC 東京事務所設置、アメリカの CDC が東京に事務所設置、エボラの動物感染実験開始、これは武蔵村山市ですね、そして、地方自治法改正ということで、どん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 進んでいます。今年の秋、レプリコンワクチン接種開始、世界トップレベルの日本版 CDC の設立や、UHC ナレッジハブといいまして、この分野の人材育成機関設立までの大計画がこの左側に示されています。右側のパンデミック合意、国際保健規則改定の成否にかかわらず、3発目の原爆投下に時間軸を合わせたものと、またですね、ダボス会議で話されたディディーズ X、疾病 X によるパンデミックもですね、これはくしくもテドロスやシュワブやですね、武見さんと私の見解や時間軸が一致しているところですが、まあ、準備ができた来年の6月頃ですね、3発目の原爆投下となるのではないかということが危惧されています。19万通にも及ぶパブコメの反対意見を無視して、来月閣議予定の新型インフルエンザ等対策政府行動計画は、ご存知のように PCR 検査やマスク着用ですね、さらにはワンヘルス推進を前提にして、なんとプレパンデミックワクチン接種から大きな柱、仮想体制の整備ですね、仮想場の整備までの一貫した体系となっておりまして、事業者への命令や事業者名の公表、および先ほどお話があったインフォデミック、条約案で消したインフォデミックという言葉を、この日本政府は日本で復活させています。そして偽英語情報対策と称する言論統制を伴って構築するものです。これはですね、日本国民に向けられたデスノートであり、日本列島アウシュビッツ化へのテストと言えるのではないでしょうか。そういうふうに危惧しても大げさな話ではないと私は考えています。このようなファシズムに対してですね、 5.31 5月31日午後、厚労省前の日比谷野音ですね、での大規模集会、そして厚労省前から出発して、なんと明治製菓ファルマ本社付近に至るパレードデモが挙行されます。これは金曜日の平日ですが、武見厚労省と厚労省職員にですね、直接声を届けようと全国から大勢の人々が有給休暇を取って駆けつけます。集会場は21時まで熱気にあふれるでしょう。そして多くの非接種者、それから被害に遭われた方々、そのご家族も参集されます。武見厚労大臣及び厚労省国際課をはじめとする職員は、いかさま答弁に終始するのではなく、ぜひこの日、この庁舎から降りて、野音の集会場に降りて、タウンミーティングとしてですね、国民の声に直に耳に傾けていただきたい。厚労省職員は公僕たる初心に戻り、今の汚れて醜いと言われる姿勢を正してほしい。さもなくばこの運動は厚労省解体を求めることとなるでしょう。パンデミック協定改定 IHR の最終的な姿は現時点でも流動的と言わざるを得ません。賛意を表しているのはごく少数の国々です。 IMB の共同議長も60カ国弱というふうに吐露しています。いかさま手続き手順が常習の WHO の会議を全世界の人々が監視しなければなりません。5月28日現地時間の午前9時から予定されている A 委員会コミティ A の審議と議決を見極め、その結果この運動は即座に WHO 脱退を求めることにもなるでしょう。コミティ A の様子は私の X でもですね、当日同時刻生配信をする予定です。4.13 記者会見の繰り返しで、恐縮ですが、誠に恐縮ですが、JAL 123便で亡くなられた坂本九さんの曲に
よろしいでしょうか。繰り返しありがとうございます。幸せなら手をたたこ、幸せなら手をたたこ、幸せなら態度で示そうよ、ほらみんなで手をたたこ、というのがありますが、我々は気づいたなら、反対するなら、抗うなら、態度で示さなければなりません。この厚労省記者会見室から全国の皆様に、5.13 正午、日比谷厚労省八尾にお集まりいただくよう、改めて呼びかけさせていただきまして、国民運動をここに宣言いたします。日本のため、世界のため、どうかよろしくお願いいたします。ありがとうございました。